はい、どうもこんにちは、もしくはこんばんは。はい、NGU ボーイズのショーです。今回からね、こちらのゲーム、遊戯姉さんのホームランダービー、これを実況していきます。こちらはですね、あれ名前どこだったっけかな、まあでも有名な東宝のイラストのエヒさんがなんか作られたゲームらしいので、まああとホームランダービー、まあ皆さん YouTube 見てて大体思う浮かぶのが、あのプーさん、まあ、今はもう多分でな遊べないあのゲームを、まあきっとね、そのモチーフとして作られてると思うので、まあでもまあちょっと難しそうな感じはありますけども、まあ面白そうな感じありますよね。ではやっていきますか。早速スタートというところが押せますね。ちなみに今マウスでねやってます。パなきゃ、コントローラーでやってみたいんだよね。遊戯、地上の酒もなかなかいけるじゃないか。ちょっとね、はだけた格好していますが、スイカだろう。せっかくだから遊戯も地上で暮らさない。遊戯は地上でいないのか今ね。いやー、私はキュートに愛着あるからね。それにしても課金、永遠帝の人たちですね。ん？永遠？ん？エイリン帝か。帝位、エイリン、かぐや、うどんげ。これは、またなんか出てきたな。これはあれだよね。一輪。これ一輪ですね、確かね。ひじり白蓮のところの。で、これが心霊病に出てくる土佐よの耳の彦の部下だっけ難しいんだよね、あれ名前ね。元部ふはは、我のホームランであるぞこれ左右のさ、待ってやばくね。よく見てるパンツがちょっとモザイクかけとっか。まあなんか野球するみたいですよ。なんかバットみたいなのでホームランとか言ってるから。さっきからやたら盛り上がってるあれはなんだい。外の世界の、玉遊びで野球って言うんだって。ね、森屋神社の連中がひらめたらしいよ。おお、森屋神社の連中ですね。白い玉を投げてるが、弾幕ごっこみたいなもんかね。まあまあまあ、弾幕でレベルではないけどね。そうそう、あの木の棒でそれを弾き返して遠くまで飛ばせば勝ち。うん、まあそんな感じね。なるほど、こいつら単純でいいね。本当はもっと人数集めてやる遊びらしいけどね。まあそうそうそう、そんぐらいね。ホームランダービーっていう特別ルールなんだってさ。要は変則的な力比べが鬼の血が騒ぐね。ちょっと乱入してこようかね。まあ単純な力ならありそうだよね。なんだっけ、怪力軍曹並みの能力なんだっけ、勇気って。あと一本か。ここで決めるぞ、トリアースカ。あ、空振り。よーし、私の勝ち。くぬぬぬぬ、無念。勝負がついたみたいだね。なんだい、もう運気は終わっちまったのかい。つまらんねー。おい、おかみ、もっとじゃんじゃん持ってきておくれ。おお、やれやれ、スイカも帰っちまったし、私もキュートに帰るとするか。ルーミアオールド。かぶっちゃってるけどね、そうなのか、なのかにしかね。しかし、地上の様子が、なんだか妙だね。妖怪同士の遊び、玉遊びに人間まで熱狂するなんてさ。まあ、地上のことは、地上の連中に任せればいいか。おお、心。おい、そこのお前。おお、なんだい、この星熊遊戯に向かって。
あ、そうか、こいつ希望の、あ、そうか、そうか、なんかそういう設定だよね。私の希望の面を知りませんか。希望の面なんだそれ、そりゃ私の面だ。私は全ての感情をつかだす、司る面、霊気の、まあ、心っていうね、まあ、いるんすよ、そんな子がね。希望の面をなくしちゃって困ってるのさ。落とし物会手伝ってたりが、うん、私は地上、今の地上では不安なんでね。そうか。おお、このままでは感情が大暴走して大変なことになる。幻想郷から全ての感情が失われてしまう。感情が失われたら酒がうまいという感覚も失われちまうのかい。失われるぞ。鬼の面になってるね。あの、この面で感情を表してるんですよね。その、これ言って怒ってるとか興奮してる状態みたいなね。そいつは一大事だ。よーし、これも何かの縁だ。この星熊遊戯に任せな。お、喜んでね。おお、本当か。で、その希望の面とやらはどこに落としたんだい。わからない。どれだけ探しても見つからないから、誰かが拾って持って行ってしまったのかも。ふーむ、それならシティソーンのやつに聞いてみるしかないね。心当たりがあるのか。なんかすごい長い旅になりそうだね、それは。大丈夫か、こいつ。起きましたね。おー、そうだ、せっかくだから私もあの玉遊びをやってみるか。あれでホームランとやらをかっ飛ばして人を集めれば、その希望のメントやらを知ってるやつにも行き当たるかもしれないね。お、いきなり来たな。右クリックで戻る。一輪、この一輪としか今遊べないのか。じゃあ一輪。お、あいつは昨日玉遊びしていたやつだな。おーい、頼もう。わ、誰って、あー、地底の星熊様じゃないですか。ん？あー、あの船と一緒に封印されていたやつかい。そういえばこっちに脱出したんだっけね。いや、その説はお世話になりました。あんまり世話しと覚えないか、なんかね。それよりお前、ちょっと私と勝負しないか。勝負？まさかホームランダービーってですか。クック、光ってやる。そう、それだ。昨日お前さんが勝負してるのを見て、私もやってみたくなってね。いいでしょう、受けて立ちますよ。私の原骨ストレート、打てるものなら打ってみなさい。おお、動く動く。あっ、それ、よっしゃ。あー、一本外しちゃったぜ。操作説明もねえかよ。こうやって動くんだね、これ。はい、今2本目打ってんね。ノルマ4本か。じゃあ残り2本か。あよー、へいへい。てかさ、酒持ちながらやるんじゃないよ。いくらさ、手加減。あっ、くそ、むずいね、これ。喋りながらやると、あ、だあー、しまった、ホームランだから全然ダメじゃん今。あ、いいね、いいね。あの遊戯ってさ、なんか自分の力が強すぎるみたいな感じでさ、手加減とかするために、酒持ってんのよね。あ、負けるかもしんねえ。くそ。あー、一本ダメー。あれミスティア、これで決めたい。よし、多分うまくいったんじゃない。あー、ダメだ。くそー、一本、あと一本。ホームランダービー。
あと一本なのにな。はい、ダメだね。ダメだね。ん？いや、あーダメなの？マジか。あいしょー、これはいったべや。よっしゃー。11164。勇気だったらもっとかっ飛ばせそうだけどね。なんでさ、酒持ってやってんの？そんなんだからあんま飛ばないんじゃないかいな。一本取ったから、くっせい。あーてか、ま、ミニハッキーとかこれほんとタイミングも位置も大事だ。行ってくれ。行かない。ちょっとこれむずいぞ。行け。あーくそー、キメ丸がおる。よいしょ。あーちょっと待って、さっきな3本とかできたんに。くそー、やばい、しょぼい玉しか打てねえあれ、なんかコツってあるんっけかな。あっ、嘘だろ。ホームランダービー。いやー、最初の3本ホームランがすげえな。よし、やっぱさ1なんだな、そのなんだろう、ポイントの1っていうか。よし、2本目。位置やっぱ大事よ。よく見なきゃいけないね。ああ、これダメだな。なんとなくコツをつかめた気がするな。位置だ、位置。飛ぶんだけど、そこじゃないな。今2本打ったんだよね。残り2本だ。よっしゃー、はい。ガチャーン、当たっちったら。なんでつば九郎がおるんだ。まあ野球のね、まあキャラクターですからね。よし、いったね。よーし、444ゾロ目。まあ打っちゃおう。それもうコツを覚えるためにも打っとこう。どんどんスキップはもったいないね。どうせなら全部打っちゃうよ。それ、お真ん中。お、今まで一番いいんじゃないこれ。いいね。ここに来てコツをつかめた。それ、あい、飛んだね。よしぞ、これならあと一本ね。まあ打てるとこまで打っちゃうや。それ、よっしゃ、よし、よかったね参戦。よし、勝った何回か負けたけど、これで私の勝ちってことでいいのかい。参りました、さすが鬼、パワーが違う。なかなか面白い遊びだね。よーし、この調子でどんどん行こうか。ああ、忘れてた。おいお前、希望の面って知らないかい。あ、知らないらしいね。何ですかそれ。うん、知らないならいいんだよ。さあ、次のホームランダービーの相手はどこのドイツだ。あ、フト。あ、モノノベフト。最初出てきたね。ってか、戦ってたな、これ、ね。もう、なんか妙なところに来ちまったね。幻想郷にも知らん場所が増えたね。おお、なんじゃお前は。この絵の差が。あ、てか、さっきスカートを見せたやつは、パンツ見せた野郎だ。お、お前は昨日里で弾を打てた方だな。おい、私とホームランダービーで勝負しないかい。なんだ、貴様も、我の相手か。その体育、死体の角。よもや鬼か。よもや、よもやだ。泣く子も黙る。鬼の星熊遊戯さ。我は、もののべふと。読み方ってるよね。文字通り生まれ変わった今我の、道術の前には、鬼など恐るに足りぬわ。威勢がいいね。嫌いじゃない。ん？
うおー、カーブ玉ってやつか。待って待って、むずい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 、6本切る、くっそ、マジか。ちょ、ええちょっと待って、当たった、あ、ホームラン、やった。こいつ、いきなりちょっと上がってないかないけど、うん、マジか。うわー、くそ、ここで決めねえとやばいぞ。うん、マジか。きつい、きつい。はい、これさ、上、あ、当たった。あ、じゃあ、ちょっと意外とあの、上にふわーってなってる時に、当てちまってもいいかもしれんな。よいしょ、あー、ひっしょぼい。さっきに、やっぱタイミングだな。こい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 。それは飛んだけど無理。惜しいな、2本今んとこ行ったからな。ついっ、あー、しょぼい。うん、なるほど、なんとなく軌道は読めた気がする。ホームランダービー、まあ今日はこれで終わりしとくかな。あー、11本があったかな。よし、うん、あれ、声、あ、うん、これ、うん、うん、うん、しか言ってない。はい、あ、よいしょ、あ、よっしゃ、えい、あい、もうコツさえ分かればこっちのもんよ。なんだ、よく見てるんだ、自分の位置の方で経験して、シートリアってさ、だけどなぁと。そこじゃダメなんだ。ダメなんだ。あれ？ダメなんだ。着地するその数秒、もうちょっとそれ、アイオッケー。アイだけどこれはダメだね。よし、残りもガンガン打ってくる。この線がリスコアされる。よし、残り3本。ギブアップしちゃいますよ。はい。まあ最初カットしてもいいんだけどさ。ちょっと取り戻す。オッケー、はい。今3回目。あとはボールが上のサビだ。決めるぞ。グルーブだけどやっぱ。よし、これは。やっばいよ。さっきの何だったのね。あ、ポイントがちょっと外れてる。あ、ハイボックな、確かに。さっきの感覚忘れるな。よし、いけいけいけ、あー、いかないか。やっぱりちょっとまずい。あ、うん、だからあれだよな、さっきのもうちょっと自分が後ろに下がっても横に行ってもよく良かったかもしれん。よし、やっぱあのちょっとね、下につくその数秒間の前に打った方が絶対いいわ。はい、よし、2本、よし、2本、池田さんな、それで失敗してんだぞさっき。はい、よっしゃー、いいぞー。あ、ボール落ちてますね。あれ、オンザ柱がおる。来い。あー、あー、ミスった、くそ、やばいぞ。あ、あれあれ、あ、さっきもうちょっと遅れてもよかった。よし、飛べー、もうちょっと、はい、あと2本。よし、全集中。よーし、あと1本、あと1本、1本ミスっても大丈夫だ多分。あ、惜しい、惜しいぞい。はい、オッケー、やっさい、はあ、やっときたー。よし、じゃあ1本打っちゃう、またね、ノルマを超えろ、アタック。はい。というわけで、まあ、ノーカットで、今30分を超えてしまいました。なんでね、まあ、キリがいいなと。今日はここで終わらせていただこうかと思います。次回は誰だ？あ、じゃあ最後ここだけ見ちゃいますかね。なんという力。
我々の道術が科学もあっさり破れるとは。楽しいね。ホームラン打つってのは気分がいい。観客にも喜ばれるしね。次は我が打つ方で勝負じゃ。相変わらず見えてんだよな。だ短すぎんだ君も吐いてんの。え、今度俺が投げろうか。あ、ん？ポコ。あー、そこはなしなんかや。イベント？ありゃちょっとやりすぎたかい。失敗失敗。じゃあ次の球いくぞ。こんな球って打ったら手首が砕け散るわ。もういい、我の負けじゃ。うん、これ以上壊されたら我が大使様に怒られる。希望の面知らんぞ。そうかい、ここも外れか。じゃあもう一ついいかい。なんじゃ、早く帰れ。いや、ここから出るにはどうすればいいんだい。お、竹？竹ということは？おお、うどんげ。なんか目が狂気に陥れるみたいな能力ね。あれ、どちら様ですか？うん、私は鬼の星熊遊戯だがね、ここはどこだい？ああ、迷ったんですか。じゃあ、永遠亭までご案内しますよ。そりゃすまないね。永遠亭。でかいな。あら、鬼の感じとは珍しい。どこが悪いのかしら。二日酔いならいい薬があるわよ。でかいですね。なんだ、ここは病院かい。会いに行く、どこも悪くないよ。健康そのものさ。それは失礼したわ。うどんげ。あれ、カタカナなんだ。うどんげの勘違いみたいね。ところで、その肩に担いでるのは野球のバットかしら。ん？ああ、なんだか地上で流行っているホームランダービーってのに、私も混ざりたくなってね。ちょうどいい。それなら私、ん？試してほしい薬があるのだけど。薬？そう、幻想郷の各地で流行ってるホームランダービーで実験してみたくて、3種類の薬を作ってみたの。おお、一つ目が筋力増強剤。ボールを遠くまで飛ばすパワーが得られるわ。もう十分遠くに飛ばせません。二つ目が、シルク強化剤。ボールをバットの芯で捉え、おお、便利ですね、これは。三つ目が反射神経強化剤。体を素早く動かせるようになる。ということは、ここから先さ、なんかすげえ速さで投げるやついるってことね。だプーさんのホームランダービーだね。あいにく体に、じゃあ薬に頼るのは趣味じゃないね。まあそう言わず、まだ実験段階だから、副作用が出たり、効果が出なかったりするかもしれないけど。なんか、エイリンらしい感じ。ね。でかいですね、それにしてもね。おー、増えた。レイム、エイリン。おー、おなじみの人物が出てきましたね。まあ、さっきも言ったんですけど、今回は、ここまでとさせていただきます。次回ね、このレイムと、エイリンと、まあ、ホームランダービーで戦っていきましょう。これ思ったよりも難しいぞ。まあ単純にね、俺のゲームスキルのなさもあるんだけど。でも、今はですよね、その、プーさんのホームランダービーってなんかもう二度とできなくなるらしいんで、そうするとその、プーさんのホームランダービーの、まあ僕的にね、その後釜としてこれは面白いんじゃないかと思ってます。はい、で、今回のね、星熊遊戯のホームラン、ん？星熊姉さんのホームランダービーは、パート1はここまでとなります。ではまたパート2でまたお会いしましょう。では、バイバーイ。